ろ、メーテレ。皆さんお元気ですか。メーテレ60周年アンバサダーの持木さと子です。ここは名古屋市港区のレゴランドジャパンです。今回の動画はメーテレ60周年ドラマ最終列車で始まる恋のファンミーティングの模様をお届けします。ヒロインを演じた熊田凛香さんのトークショーやクイズ大会など盛りだくさん。早速どうぞ。メロメロ。ドラマ最終列車で始まる恋は、飯島ひろきさん演じる主人公の春と、最終列車で偶然出会った熊田凛香さん演じる幼馴染の真子とのラブストーリー。大きな挫折を経験して人間不信になった春が、真子との再会をきっかけに少しずつ心を開いていきます。ファンミーティングが開かれたレゴランドジャパンは、ドラマの中で春と真子がデートを楽しんだ場所。全国から応募が寄せられ、抽選で選ばれたおよそ200人が参加しました。そしていよいよイベントがスタート。ヒロインを演じた熊田凛香さんが登場すると、大きな拍手が起こりました。今日も可愛いですね。ありがとうございます。私もですね、一ファンとしてこのファンミーティングを進めさせていただこうと思います。今日はよろしくお願いいたします。お願いします。イベントでは熊田さんのトークショーやクイズ大会が行われ、ドラマの裏話や普段聞けないプライベートのエピソードも飛び出して大いに盛り上がりました。コンビニに行った帰りにお菓子を買ってきて、気まぐれでスタッフに渡すという習性があるんですか。それは無意識です。無意識、無意識。ちなみに監督は一度ももらっていないね、あら、悔しそうな、なことしてましたっけ。すいません。欲しかった。第2問。じゃあさっきの私が今日食べたのはパンである。イエスかノーかです。難しいですね。ちなみにこれは毎朝同じですか。毎朝同じです。あ、じゃあ朝は〇〇半というのが明確にあるということですね。では答えは、正解はノーです。何者かおめでとうございます。そして最後は参加者の皆さんと記念撮影。こうしておよそ1時間のイベントはあっという間に終了しました。教えてください。はい、なかなか名古屋でイベントすることもないので、こうやって名古屋にお住まいの方とお会いできた機会はすごい貴重で嬉しかったです。ありがとうございます。結構距離近かったですよね。近かったですね。クイズもすごい楽しかったです。クイズ盛り上がりましたね。はい、問題たくさん考えていただいてありがとうございました。ありがとうございました。最終列車で始まる恋、ご覧いただいた皆様ありがとうございました。またメーテレに戻ってこられるように私も頑張ります。ありがとうございます。メロメロ。いかがでしたか。熊田さんのトークを聞いてドラマをもう一回見返したくなっちゃいました。メーテレ60周年ドラマ最終列車で始まる恋は光 TV で配信中です。まだ見ていないという方、もう一度見たいという方、ぜひお楽しみください。それではまた次の動画でお会いしましょう。メロメロ。街並み、あの人、あの音、あの匂い。